綺麗です。残念ながら函館山は雲がかかってます。放ってる音なの？すごいね。今日の朝ごはんです。パッカーン。食べられる。危ない危ない。やったー。まあまあ大きいイワシ釣れた。うん。サバはまだ釣れてないけど。うん。よかったよかった。これ2匹ぐらい。あ、そうなの？
てもらった通りやったら釣れた。ありがとうございます。釣れました。すごいなんかボケてる気する。ボケてる？釣れた。釣れた。あー、やったー。何センチぐらいかな。30センチないくらいかな。やった面白い釣れたら面白い。これとこれとこれかな。これはいただき物です。イワシも3匹釣れました。やったこれは何ですか？これは手流すやつだよ。あ、出てる出てる。どこで買ったんですか？ダイソーでこういう感じで手をとてもスパイシーで美味しいです。
毎回飲んだりするの。これキノコって書いてあったやつじゃな、キノコ入ってる。